ルセロナののびスタジオののりこです。14日間ピラティスチャレンジ一緒にやっていただいてありがとうございます。今日は7日目、ね、7日目はフルボディです。今までやってきた VV の部分を全部一緒くたにして全身を動かしていきます。ちょっと長めになりますがついてきてください。では始めましょう。まずは仰向けになります。骨盤を動かして背骨を動かすところから始めます。背中をぴったりつけて腕を伸ばしましょう。二の腕が浮いてないように、巻き肩にならないように、腕の付け根を少し外に、そして手のひらは下に、足は軽く開いて骨盤の幅に広げています。骨盤をじゃあ動かしていきましょう。骨盤をこう前傾姿勢にし、後傾姿勢にします。なのでおへそをキュッと引っ込めて腰の後ろのスペースを閉じて、で今度は腰の後ろのスペースを軽く開いて、ね、骨盤を転がして、骨盤の面が時計だとしたら12時と6時の間でこうやって軽く動かします。吸う時に尾底骨の方行って、吐く時にこう仙骨の方、つまりに転がす、つまりおへその後ろのスペースを閉じる、吐いて吸ってという感じでやってください。じゃあ今度はぐるりと回します。時計回りにぐるりと回してください。どっちの方向もやるから、どっちからスタートでも構わないんですが、なるべく膝を動かさないように動かします。では今度反対回りです。反対回りにぐるりと回して、真ん中で止めます。ではお尻を上げて、腰を上げて、背中の真ん中を上げて、ちょうど鎖骨の後ろ、肩幅の広いところまで、ここに上に行った時に腰を反らないように腕は伸ばしてます。顎は軽く引いて、首の後ろも伸ばして、背骨を上から順に下ろしていきましょう、ね、上の胸椎から一個ずつ順番に下ろしていって、ちょうど背中の真ん中がついて、腰の後ろがついて、最後のお尻がつく。1個ずつですよ。これ背骨のウォームアップです。1個ずつを動かす。間の背骨の間のスペースを広げるように下ろしてくる。8回やりましょう。3。これ3回目。大体1つの動きで最低8回はやってください。4。上がった時に腰の高さが、両方の腰の高さが同じであるように、軽くこう目線を置いて見てみてもいいですよね。下ろしてきたら骨盤をまっすぐにします。12時、6時、3時と9時の間、両足を上げてテーブルトップにしてください。テーブルトップの状態、腰の後ろのスペースが大きく開いてないように、右足から下げます。吐いておへそを引っ込めて、右足を下げて戻してくる。吐いて、骨盤変わりません。首肩の緊張は取って、お腹に集中してるからあんまり首の前とかがガチガチになってないように、5、6、7、8。今度は両方を下ろします。でもその時に頭を上げてほしい。頭、首、肩を上げてきて、両足を一緒に下ろします。半分までで構わないので、腰の後ろにスペースが空かないように、膝を少し自分の胸の方に持ってきて、腰を一回伸ばします。吐いて下ろして、吸ってあげる。吐いて、
6 7 8頭は上げたまま、今度は右足を持ってあげましょう。左足をぐっと伸ばして、手で右足引き寄せるけど右足向こうに行こうとする、okay、足をチェンジです。吸ってチェンジで吐いて伸ばす、吸って吐いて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 、吸って8回でもいいし、もうちょっと長めにできる人は吸って吐いて2セットやりましょう。で吐いて、あと2回吸って吐いて、吸って吐いて、 OK。 膝の後ろを持って、で吐いて上がってきます。背筋を伸ばして、今度足を下に、どこかの下に入れてもいいし、このままでできる方はこれでやりましょう。肩の力は抜いて吐いて、自分でコントロールしながら、どこまで降りるかコントロールしながら、かかとが上がらないところまで行って戻してきます。お腹をえぐられるように吐いて、で戻して、吐いて、頭を一緒に持ってってあげる。頭をこうやって前にこうになっちゃうと首が痛くなっちゃうから、頭を自然に一緒に持ってってあげる。5 6 7。どうしても足が浮いちゃう人は、誰どこかのソファーの下にでも足を入れてください。8。今度は右にツイストして、右に降りる。体はツイストしてますが、ね、この狭いスペースで動いています。お尻が片っぽ浮かないように、こうやって下ろすときに片っぽのお尻が浮かないように、膝の間に何か挟んでもいいですね。下半身は動いてません。この腹斜筋という中層部の腹筋を使っています。まあ、全部使ってるんだな。腹横筋、腹斜筋、腹直筋、全部使っています。4層全部腹筋。はい、で戻して、膝を伸ばして、背筋を伸ばして、ロールダウンです。吐いてロールダウンやってみましょう。これも足をどこかに置いて、戻してきます。これね、最初できない人多いと思うから、V の、あれはデイ2だったかな、膝を曲げた状態で何かの下に足を入れてフィックスした状態でやってもいいですね。あと、5 6。私もこれね、すぐできなくなるんです。一番下まで降りなくても、こうやって自分のコントロールのいくところまででもいいね。ガタっていかないところまで吐いて、ここまででもいい。で戻してきます。腹筋で大事なのはコントロールを失わないということ。はい、そしたらここで手を後ろにやって、足と足を一緒にして、ですか、ジッパーでこうかかとからキュッと締めたような感じで上げます。お尻を上げてください。滑り台みたいに頭からつま先までまっすぐになって、肩に沈まないで床でしっかり手を押して10数えます。2 3 4。天井は見ないで壁の上見てる。6 7 8。足離さないで、10降りて、で前に。腹筋頑張ったから背筋です。こっちうつ伏せになって、胸の脇に手を置いて、鎖骨を横に広げる。首筋伸ばして、足遠くに、お腹を軽く引っ込める。まずはお目覚めです。背中の上の方、肩甲骨の間、腰を使うというよりも背中の上3分の1を使って上がってきてください。脇は締めてます。
上がったところで止まる、手を後ろに伸ばす、巻き肩直しで腕を外に回す、手のひらは上に向ける、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、今度は中です、1、2、中に向かって4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、今度は手を前にやって足も浮かせます。スイミングです。首は長く、体を安定させて手足パタパタさせてください。手を伸ばしているのがきつい方は肘を曲げても OK。 パタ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 、体安定、小刻みに小さく手を下ろします。胸の脇に手を持ってきて、頭上げて、胸上げて、膝まで上がって、はい、膝を一回、腰を伸ばしましょう。はい、ミニプッシュアップです。腕ミニプッシュアップ、okay？ 肘を、これ手首が例えば腱鞘炎の方とか痛い方は、壁に向かってとか、壁に向かってこういうふうにやるのでもいいですよね。はい、では手を肩の下に置いてお尻を下ろします、ね、上級編の場合はこうなるんですけど、今日はこれでやりましょう。ここで腰が反ってないようにお尻をキュッと入れてください。でおへそをキュッと、お尻とお腹が両方作用しているようにいいですか。首はまっすぐ、肩甲骨を安定させて、じゃあまずは、ちょっと手のひらを、ハの字というか打って外に向かって肘を曲げましょう。1、どこまで降りるかはもう本人次第、体をまっすぐにしていく方が大事なので、もうほんの肘が曲げがちょっとでも構わないので、腰が反ってしまわないように、頭が下がってしまわないようにしてください。OK、 じゃあ今度は手をまっすぐにします。手をまっすぐにして肘が後ろに向かって曲がっていくように、体の横に腕があるようにします。同じ、腰が反らないようにお尻軽く入れて、おへそも入れて、頭が前に落ちちゃわないようにします。1、2、3、4、5、肘は後ろですよ。6、後ろにやることで3頭筋も使いますね。はい、手大丈夫ですか。これで手が痛くなる方は、VV にあった腕なんですけど、手首使わないこういう腕のエクササイズをやりましょうね。はい、じゃあ今度は四つん這いになってください。背中がまっすぐです。なので丸まったりしてないし反ってない状態、はい、じゃあ右足を伸ばして足を上げる、上げられる人は左手も上げてください。骨盤の高さは一緒、ね、今右腰が上がってしまわないようにしてください。はい、で膝曲げて1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8、戻して、今度は左足です。うんと伸ばして、右手伸ばせる人は伸ばして、きつい方は両方置いておく。はい、1、2、8、回を2セットやってます。5、6、7、8、1、2、3、4、首長く7、8、お腹引っ込めて腰反らないで1、2、3、4、5、6、7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。はい、キャットストレッチ、丸くなって伸ばして、丸くなって反って、
今度はサイドです。サイドプランク。じゃあ左先からやりましょう。左の肘を床に置いて、足と足を合わせて少しこっちに持ってきます。背筋を伸ばして、肩がちょうど左の肘の上にあるように上げますよ。お尻をぐっと上げて、まっすぐ体を伸ばしてください。 OK。 このまま静止、もしくはこうアップアンダウンとします。1、2、3、腰を絶対反らないようにお腹引っ込めてます。まっすぐ伸ばして、伸ばせる人は右足も伸ばします。床を左手でしっかり押して、肩に負担がかかりすぎてないように、ここら辺にグッと力が入って上に体を上げてます。手足と下ろして向こうに伸びる。反対側、左の右の肘を置いて、膝と膝を合わせて少し体のこっちに持ってくる。力を入れて上げます。お尻が後ろに突き出てないのをお尻も少し入れて、お腹も引っ込めて胸を開く。この時に肘が自分の肩の負担にないと、例えばこっちだとここに負担がかかっちゃうから、しっかり肘を少し肩の下、もしくはちょっと内側ぐらいから始めると、上がった時にちょうどまっすぐになりますよね。このまま静止でも構わないし、ね、肩を安定させられる人はお尻を上げて上げる、お尻を上げて上げる、上げる時にしっかりキュッとお尻を入れてください。どこ使ってるかというとここですよね。上がった、静止、首もまっすぐです。右と左の首が同じ長さであるように、足上げて、手と足を伸ばします。で戻してきて、はい、ツイストです。まっすぐ背筋を伸ばして座りましょう。足を伸ばせる人はここで伸ばします。濡れタオルです、覚えてますか。濡れタオルの上にツイストして、で戻す、ツイストして戻す、天に伸びていくようにツイスト、ツイストした時に後ろに行っちゃわないようにまっすぐ行って、ね、戻す。しっかりお腹引っ込めてないと後ろに行っちゃいます。きつい人は膝を曲げる、下半身は動いてないね、お尻と足がしっかり床に置かれて動いてないです。壁に足を当てても構いません。はい、でここに今度ツイストしたら、手と手をの前と後ろに伸ばしてお腹引っ込める。戻してきて、反対に回して、今度は前の手と後ろで、ただ単に前に行こうとしてるんじゃなくて、お腹をぐっと引っ込めてます。戻して、今度反対、3回目、4、5、6、7、8、はい、で戻してきて、もう一回足を上げましょう。レッグ、お尻を上げます。きつい人は膝をこうやって曲げてお尻を上げても OK です。まっすぐ伸びて、首は、首の後ろが長くなんで、天井見ちゃうと首の後ろ潰れちゃうから、ちょうど壁の上ぐらいを見てるとちょうどいい。胸をぐっと上げるように床をしっかり押します。はい、で下ろして、で前に、次はスタンディングです。足を骨盤の幅に開いて、つま先を前、そして膝を前に向けます。背筋を伸ばして、でかかとのアップアンダウン、両方の足で同じだけ押します。これをねしながら家で歯磨きとかたまにしてます。
はい、ですか。では右足に立って体をまっすぐ、そして骨盤を変えないようにして、右足は根っこ、頭は上に伸びていく、左足を上げます。バランスです。手を横に伸ばしましょう。はい、で下ろして、今度は左に立ちます。左に立って骨盤は変えないで伸びます。重力に持っていかれないように天に伸びて、右足を上げて手を横に10秒2 3 4 5 6 7 8 9 10。今度は、飛行機、右足を、今度もう一回右足に立って、今度左足、横から見ると頭の先からつま先までがまっすぐです。なんで頭が下がると同時に足が上がります。2 3 4 5 6 7 8 9 10。これね、マットの上でやると難しいんで、少し安定感がなくなるから、床の上に直接立ってやっていただいても構いません。頭からかかとまでがまっすぐで、頭を下げると同時に足が上がります。骨盤は両方下を向いてる。1 2 3 4 5 6 7 8 9 10。はい、戻してきて、マットの後ろに立ってください。大きく深呼吸して、吐いて、大きく深呼吸して、吐いて。頭から下がっていきます。ロールダウンです。お尻後ろに行かないようにして下がる。お腹引っ込めて下がる。お尻、手で前に歩きます。手で前に歩いて、まっすぐのプランクの形になる。背筋伸ばして、右足入れて戻す、左戻す、右戻す、左戻す、右戻す、左戻す、右左戻す、右左戻す、右左戻す。あと2回、右左、OK、お尻を突き上げる。かかとを上げて、かかとを下げる。かかとを上げて、かかとを下げる。かかとを上げて、かかとを下げる。手で足元の方に戻していきます。ゆっくり背骨を上げてきてください。肩を回して、大きく深呼吸して、手を後ろで組んで伸びる。フルボディ、お疲れ様でした。明日からはウィーク2、2週目です。レベルが少し上がります。きつい方はこの1週目をもう一回繰り返してやってください。頑張りましょう。あと7日。